皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。中学2年生の理科3分チェック、今回は単子葉類と総子葉類の根の作り、これについてお話しします。まず前半部分で言葉を覚えます。今回は6つの言葉を覚えていきます。そして後半でその言葉を覚えているかどうか穴埋めでチェックします。では始めます。種子が発芽して種から芽が出てね、最初に出てくる葉っぱのこと、これを子葉と言います。この子葉が1枚のもの、これを単子葉類、それが2枚のもの、この仲間を総子葉類と言います。これが単子葉類が芽を出した時の絵です。こちらが総子葉類が芽を出した時の絵です、ね、最初種から芽が出て葉っぱが1枚、こちらは種から芽が出て葉っぱが2枚と、こういう形になっています。これで単子葉類、総子葉類と分かれているんですね。それぞれの根の作り、単子葉類の方は茎から下に細い根が、ね、広がっています。この根のことをひげ根、このように呼びます。それに対して総子葉類は茎から下の方に太い根がまっすぐ下の方に伸びて、そこから細い根が出ていると、こういう形をしています。太い方の根のことを主根、細い方の根のこと、これを側根と呼びます。それぞれの根の先端部分、ここには小さな毛のような根毛という根があって、これが地面の中にある水や水に溶けた養分、これを吸収しやすくしています。もう一度確認すると、種子が発芽して最初に出てくる葉っぱ、これを子葉と言って、子葉が1枚のもの、これが単子葉類、子葉が2枚のもの、これが総子葉類、このように呼びます。こちらが単子葉類が芽を出した時、その絵です。こちらが総子葉類、ね、これが芽を出した時の絵ということになります。単子葉類の根、それは茎の下から細い根が広がっている、この広がっている根のことをひげ根と言って、総子葉類の方は茎から下に太い根が伸びていて、そこから細い根が出ている、こういう形をしています。太い根のことを主根、細い根のことを側根と言います。それぞれの根の先端部分には小さな毛のような根毛という根があって、この根毛は土の中にある水分や水に溶けている養分、これを吸収しやすくしています。では穴埋めでチェックしていきましょう。では穴埋めチェックに入ります。ここの線の部分に番号が書いてあります。同じ番号には同じ言葉が入ります。私が順番に文章を読んでいくので、この番号の部分、私と一緒に皆さん声に出して言ってみましょう。では始めます。種子が発芽して最初に出る葉のこと、これを子葉と言います。この子葉が1枚のものを単子葉類、子葉が2枚の仲間、これを総子葉類と言います。こちらの発芽の絵、これは単子葉類の発芽の絵です。こちらが総子葉類の発芽の絵になります。単子葉類の根、これは茎の下から細い根が広がっています。この根のことをひげ根と言って、総子葉類は茎の下から太い根が下に伸び、そこから細い根が出ている、太い根のことを主根、細い根のことを側根と言います。それぞれの根の先端部分には小さな毛のような根毛があり、この根毛という根は地面の中の水や栄養分を吸収しやすくしています。もう一度いきます。種子が発芽して最初に出る葉のことを子葉と言います。この子葉が1枚のものを単子葉類、子葉が2枚の仲間、これを総子葉類と言います。こちらの発芽の絵が単子葉類の絵です。こちらの発芽の絵が総子葉類の絵ということになります。単子葉類の根は茎の下から細い根が広がっている、これがひげ根です。そして総子葉類、これは茎の下から太い根が下に伸び、そこから細い根が出ている、
太い根のことを主根、細い根のことを側根と言います。そしてそれぞれの根の先端部分には小さな毛のような根毛が生えています。この根毛という根は地面の中にある水やそこに溶けている栄養分を吸収しやすくしています。今回は単子葉林と総子葉林の根の作りについてお話ししました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。